お、なんか山岳地帯が見えたぞ一瞬。してここも結構洞窟、あーちょっと待って、落ちた。洞窟があって、こっちは基本的に森林バイオーム。微妙なとこに拠点作っちゃったかな、3つのバイオームが重なり合っているところらへんって。あ、すげえな、これ山岳バイオームだな、あれや。うわ、でっけえな、めっちゃでっけえな。すんげえでっけえ。ほほう。で、これもうマップ外に来てるから、じゃあ右の散策に。おー、危ねえ、落とし穴。なんか下明るいな、これマグマあるんじゃない、鉄があるな。あ、別にそういうわけじゃないか。で、こっちまた砂漠か。なんかもう最初にキノコバイオームが出ちゃったから、なんかそんなに驚くバイオームもそんな出てこなさそうなんだな。痛い、サボテン。こっちもまた戻ってちゃんと埋めて、ここにジャンゴールがあると。ジャンゴ、カカオ豆があんな。カカオの食べ物は何も作ったことないな、パソコン版でも。あれ、猫いるんだっけ、いるのかな、普通に。猫って犬みたいになんかしてくれんだっけ。最高に入り組んでるな。ここも洞窟だな。さあ、そろそろ暗くなってきたな。さあ、もうそろそろマップの右半分をマッピングし終わるかな。さて、じゃあちょっとこの辺でレッツ祭壇。はい、あ、松明立てすぎ、あ、違う。おやすみ。はい、モンスターが湧く前にね、さっさと祭壇を立てちゃうんだよ。痛い。さてと、朝食と右の方に行こう。この雪のバイオームでこのなってるこの木が、あの地上から切ったら一番上の木の原木まであのカーソルが届かなくなるっていうのはもうどうにもなんないのかな、これは。すんげえ不便だと昔から思ってんだけど。あ、猫いた。でも今魚なんてない。そしてカボチャがあった。
あ、痛い。あ、で、拠点が あそこにあるの。あそこに顔文字拠点がある。お、猫普通にいるな。結構こっちを埋めてこう。いや、すごいな、これ。木こりとかあったらね、木こりモッドとかあったら、バーッとね、これ、木切れるんだけどね。まあ、そんなわけ、いかないから。木にはもう困らないな。まあ、原木のカラーがね、木によって違う。まあ、それはもうバージョンアップ結構昔で変わったけど、木によって原木のカラーが変わるから、あの、建築のバリエーションが増えたとかあったけど、建築のセンスなんてないから、あ、お、これなんだっけ、遺跡というか、なんというか、遺跡でいいのかな、ジャングルの遺跡だ。あ、苔石ある。え、苔石ちょっと回収しとく、しときたいな。ちょっと穴開けて入ろう。おお、来ちゃった。モンスターいないよね。すげえ、遺跡だ。あれ、遺跡だけど、ここ特にな、それだけであって宝箱とかないんだっけ。これなんだっけ、レバーなんか、レバーがなんかあったのは覚えてる。待って、なんかある。これどうだっけ。あ、トリップワイヤーだ。あ、トリップワイヤーいただき。あ、チェストがある。これはお宝タイムだな。矢が入ってたな。ここにもトリップレッドストーンの、あ、まだあるし、トリップワイヤー。ちょっとなんか罠、ちょっと初めて来るとこだから、初めてっていうか、あの PC 版でも訪れたことはあるけど、そんな奥地まで探検しなかったので、ちょっと警戒して行って、もうなんもないか。レッドストーンの粉もちゃんと回収して、よし、お宝タイム。3、2、1、はい。うわ、ダイヤ来た。よっしゃ、ダイヤだ。ダイヤ1個か。ダイヤ1個か。んー、ダイヤ1個か。ダイヤ1個となると取っとくな、これは。ダイヤ取っとこう。で、お肉はいらないや。この、腐肉か。水中エンチャントの、ちょっと砂いらない。金いただき。やったー。ダイヤ1個ゲット。贅沢言うと3個ぐらい欲しかったけど。で、ちょっと、苔石、珍しいから、苔石ちょっと、いただいていこうかな。苔石がある。お肉はいらない。お肉は捨てて、あるけどちょっとこの苔石をいただいておこう。これなんだっけ、結局なんか怒るんだっけ。怒る。どこが止まった。壁をかち割っても入ってくぞ。どこがどうなったんだ今の。ん？
ん？あ、なんかある。もういい、直接掘ってこう。あー、やっぱなんかある。あ、しかも吸着ピストンある。やった。壊して。あ、しかも、レッドストーン反復装置もあるし。だから結構このマップ、当たりじゃないですか。よし。んじゃ、貯めて貯めて、開けますか。3、2、1、はい。あー。いや、まあ、こっちダイヤあったからね。まあ、こっちまでいいものが入ってるわけはないけども。どうしようかな。結構もうすでにいろんなもの持ってるな。いや、鉄はいただき。この石はいいか、とりあえず。どうしようかな。いらないものを一旦捨てよう。どうしようかな。種いらねえ。あと。とりあえず固形石を64個持っていこう。石いらねえや。ダイヤを守りきらなくては。チェスト持ってこう。あ、お肉はいらねえ。遺跡を穴ぼこだらけにして固形石を回収していく。あ、おちょっと。あ、OK、64個持ってた。じゃあこんなんどこかな。いや、収穫がダイヤモンド、ラッキー。OK、ジャングルに遺跡を発見。じゃあまたこっち行こう。マッピング作業再開。ともう暗いな。しかも向こうに、また凄まじい三角バイオームが見える。氷雪バイオームと重なってるのか。OK、じゃあ三度目の祭壇。オッケー。もうこんくらいで、半分はもう来てるんだな、これで。よし、主審。はい、おはようございます。やっていこう。スコップ壊れた。さてと、こっちはもういいけどいいけども、氷雪バイオームで、よし、こっち行こう。いや、すんげえ山岳。浮いてるし。お？
冒険の時間。何のトロフィーだろう。ちょっと見て。23のうち17のバイオームを見つける。もうそんなもう見つけた？バイオーム。そんなにあったっけ？まあいいや。山岳バイオームがあって、ちょっと下って。とりあえず左上の端の方までちょっと埋めに行こう。お、なんか向こうにでっけえ砂漠の、あ、向こうなんか三角っぽいのが見えんな。結構あの描写もすぐやってくれて、処理も早くて、まあフルハイビジョンの60フレームレートでぬるぬる動いてる感じです。普通にね、快適に遊べるね。でもこれもマップ外だ。端っこまで来てて、すげえな、砂漠がもりもり上がってるな。うわ、でっかいな、超でっかいな。すでっけえ。すんで、でかすぎだろ、これ。なんだよ、これ。こんなでかいんだよ。なんか、あの、山岳の中とかになんか、エメラルドとか結構ありそうだな。なんか、お家作りたいな、ああいう山岳の中に。ゾンビの声。ちょっとこっちもマッピングするために、ちょっと、一旦、こっちに戻る。マッピングも一苦労だな。で、ジャングルがあって、ちょっと倍速カットを対応していくしかない。この部屋も全部砂か。ならもう、ま、これマッピングされてるな。また、マップの左の方に行かなければ。行ったり来たりだな。オッケー、マッピング終了。部屋結構疲れたな。いや、キノコバイオームと遺跡が見つかったのは結構驚いたけど、ちょっと村がないっていうのと、あと、次の、あの、本拠点とできそうななんか、平坦な土地があんまり、いや、まあ、あるとしたら、マップの右上の方、か、あの、もしくはあの、左上の方にあ、のマップ外にあったあの、三角バイオームの中にあの、拠点作っちゃうかとか、まあ、いろいろやり方は、あるけども、キノコバイオームがあったからムシュルムをいつか仮拠点にちょっと2体ぐらい連れていきたいな。ただいま。はい、というわけで、マッピングを全部済ませました。ここが拠点で、右下のちょっとよく見えないけど、右下の方にあのキノコバイオームがあって、で、あの、左上のあたりの、あの、遺跡あたりに、あの、遺跡、あ、違う、左上あたりの、あの、ジャングルに遺跡があった。で、まあ、あと、山岳が結構、目立ったりしてたっていうのと、多分、マップの左の方に行ったら、湿地帯とかが広がってんのかな。まあ、そんくらいかな。残念ながら、村はなかったけど、まあ、その辺は、マップ1枚じゃないので、どんどん散策とかしていきたいと思います。はい、じゃあ今回はここまでで、次回洞窟探検やっていきたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。